日本が1ミリシーベルトの約束を獲得するにはどのようなことをしたらよいのか、小出先生のアドバイスをお願いします。1ミリシーベルトの約束を、どうやって獲得していったらいいのか、今破られているこの約束を。先ほども私皆さんに聞いていただきましたけれども、日本というこの国では普通の皆さんは1ミリシーベルト、1年間に1ミリシーベルトという被爆量以上に被爆してはいけない、させてもいけないという法律があった。しかしその法律は今停止されています。原子力緊急事態宣言という緊急事態下にあるから法律は守らなくてもいいという、そういう状態にされてしまっているのです。それを元に戻すためにはどうしたらいいのかというご質問だったわけですけれども、簡単です。自民党を倒せばいいんです。こんな腐った国がある限りはどうにもならない。それをやはり倒すのは唯一の方策だと思います。以上です。ありがとうございます。会場からいただいた海へ流出した汚染水が増える一方ですが、水産業、漁業などへの影響は出ているか、今後どのような影響が出ると考えられるか教えてください。はい、今日も聞いていただきましたけれども、福島第一原子力発電所の敷地の中はもう放射能の沼のような状態になってしまっているんです。そこを地下水が流れているわけですから、放射能が海へ流れ出ていくこと自身を止めることはもうできません。少しでも少なくする方策というのはいくつもあります。例えばこれも聞いていただきましたが、4年7ヶ月にわたってひたすら水を入れて炉心を冷やそうとしてきたわけですが、それをやってしまえば放射能汚染水ができるって当たり前なことなのであって、私は今の段階ではもう水で冷やすというやり方を諦めるべきだと、もう2年ほど前からその主張をしています。汚染水の総量を減らすというためです。それからもう一つは地下水が原子炉建屋の中に流れ込んできてしまって、それも放射能汚染水になってしまっているのですが、その地下水と遮断をするということをやらなければいけないと思っています。そのことは私は2011年の5月の段階ですでに発言を始めてきました。地下水が溶け落ちた炉心に接触してしまうようなことになると、もう汚染の拡大を防ぐことができなくなるので、原子炉建屋周辺に地下に遮水壁、地下ダムというような言葉を使った方もいますけど、それを張り巡らせて地下水と溶け落ちた炉心の接触を断つべきだと言いました。ところが私のその提案は2011年の6月に東京電力の株主総会があって、そんな提案をすると、1000億円もの費用がかかるということになって、株主総会が乗り越えられないということで、私の提案は受け入れられなかったのです。でもいずれにしても地下水の流入を防がなければいけないということは当たり前なことなのであって、国も東京電力もようやくにしてその方策を取ろうと始めました。皆さんもニュースで聞かれているかもしれませんが、凍土壁というもの、凍らせた土の壁というのを原子炉建屋に張り巡らせようとしているのです。どういうものかというと、地下にパイプを打ち込んで、マイナス30度ぐらいの冷媒を流すのです。そうするとパイプの周りの土が凍っていくと、つまりアイスキャンデーみたいに凍ると。でパイプを1メートルごとに打っていくんですけれども、アイスキャンデーがだんだん膨れてきて、隣のアイスキャンデーとつながるようなことになれば、壁ができるという、そういうやり方なんです。トンネル工事なんかのごく小規模な工事でそういうことを使ったことがあるのですけれども、福島第一原子力発電所の場合には深さ30メートル、長さ 1.5 キロにわたってその壁を作らなければいけないということになります。多分できません。地下水の流れは一定じゃありませんので、流れの強いところもあるし弱いところもある。きっとその壁は破られてしまって壁としては機能しないと私は思っています。仮に一時期できたとしても、四六時中マイナス30度の冷媒を流し続けなければ壁が溶けてしまう。
そのためには電気の供給が途絶えたらそれで終わりです。パイプが折れたらそれで終わりです。パイプが詰まってもそれで終わりで、そんなものを何年何十年と維持できる道理がないのであって、どうせ破綻します。でもその東電駅を作っているのは鹿島建設です。319億円だったと思いますが、国のお金を鹿島建設がもらって壁を作っているのですが、それがうまくいかないということになると、次のゼネコンが出てきて次のまた壁を作るというそれでまた何百億円か何千億円かせしめるということで、彼らにとっては猛烈にうまい話なのです。ゼネコンも原子力産業も原子力発電所を作るときに設けて、事故になったら今除染だ、事故収束作業だと言ってまた設けて、そして凍土駅というのでもまた設ける、他の遮水壁を作るというのでも設ける、そんな構造になってしまっていて、大変残念なことだと私は思いますが、でもいずれにしても地下にきちっとした遮水壁を作る必要があると思います。それをやり遂げるためには何年もかかってしまうと思いますが、やるしかないと思います。そして、残念ながら今でも汚染が流れていて海が汚れているのです。今汚れている海は福島第一原子力発電所の前面の海です。そしてもう一箇所どこが汚れているかというと、先ほど私汚染地図、日本国政府が作った汚染地図というのを見ていただきましたが、福島県の中通りというところを汚染している。そこには阿武隈川という巨大な川が南から北へ流れているんです。汚染がどんどん阿武隈川に流れていって、阿武隈川は福島県から宮城県に入って岩沼というあたりで太平洋に出ている。つまり岩沼のあたりの阿武隈川河口が汚れている。でこれからどんどんまた汚染が拡大していくと思いますし、関東地方に降った汚染はどうなるかというと、関東平野をずっと流れ下ってきて、江戸湾、東京湾に流れ下っていっているわけです。これからどんどん東京湾の汚染が蓄積していくという、そういうことになると思います。だから皆さんがもし注意すべきであれば、福島県の汚染海域での海産物は食べない、あるいは阿武隈川河口の海産物は食べない、あるいはこれから東京湾のものも危なくなるんだろうから、そういうものは食べないという、そういう注意の仕方ぐらいしかできないだろうと思います。大変難しい問題で、これから何十年もこういうことを考えていかなければいけないのですが、でも時がどんどん経っていって、例えば福島第一原子力発電所の前面の海が今猛烈に汚れているわけですけれども、それが次第に薄まって太平洋全体に拡散して薄まっていくというようなことを想定するのであれば、実は太平洋の汚染はずっと前からもうありました。なぜかといえば1950年代から70年代の初めにかけて大気圏内核実験というのがたくさん行われて、米国とロシアと、ソ連と中国、イギリス、フランスというような国が大気圏内で原爆水爆をボンボン爆発させて、もう地球上全部汚していたんです。そうやって汚した汚染に比べると、福島第一原子力発電所が今垂れ流している汚染は多分10分の1にもならないというぐらいの量です。だから全部が薄まってしまうということを想定するなら、大気圏内核実験の汚染の陰に隠れてしまうというぐらいの汚染になると思います。でも今は局所的な汚染が福島の前面とかそういうところにあるので、そういうものだけはやはり注意をしなければいけないだろうと私は思っています。以上です。ありがとうございます。今ですね、ちょうどこの質問の中にもですね、小さいお子さんをお持ちのお母さんから、食べ物のことをどのように気をつけたらいいのか、食べて OM リスクはということもたくさん寄せられていたので、今小出さんのお話しいただいたことでだいぶ皆さんこれを気をつけなければということが分かったかと思います。そうしましたら次の質問に参ります。最近話題になりましたね、福島県を走っている6号線の清掃についてのお考えをお聞かせください。これも大変難しい問題だと思います。私は長い間放射能を相手に仕事をしてきた
人間ですし、放射線管理区域の中で人々が生活するなんていうことは想像すらできません。私のような特殊な人間、放射能を取り扱って給料をもらうという人間であっても、放射線管理区域に入ったが際に水を飲むことすら禁じられるという、そういうものなんです。放射線管理区域の中でごくごく普通の人たちが子供も含めて生活してしまう。水も飲む、食べ物も食べる、寝る、そんなことは私の生きてきた経験からすれば到底想像することすらができないのです。ですから、もし私が国の中枢にいた人間、もしいる人間だとすれば、何をするかといえば、放射線管理区域にしなければいけないほどの汚染を受けたところから、全ての人々を避難させるということです。私はそれをやるべきだと思ってきました。つまり何百万人もの人たちをふるさとを追うんです。そして汚染の少ないところに移住させるということを私はやるべきだと思ってきましたし、今でもやるべきだと思っています。ただし、避難とか移住とかいうのは個人でやってはダメです。人々は個人で生きてるんじゃない。家族がいるし、周りに親しい人たちもいる。子供たちが学校がある、友達がある。みんな地域のコミュニティを持っているわけですから、コミュニティごとに移住させるということをやらなければいけなかったと思います。それをやれる力があるのは国しかなかった。何百万人もの人たちをコミュニティごと移住させるというようなことをすれば、多分日本の国家は潰れると思います。でも私はやるべきだと思います。国家が潰れて財政が破綻してもいい。日本というこの国はきちっと法律を守って国民を守るんだということを示すためにも私はやるべきだと思いましたし、今でも心底そう思っています。でも残念ながら日本の国はそうではなかった。人々を汚染地帯に捨ててしまうということをやったわけです。で、今ご質問になった国道6号線というものも汚染地帯なんです。本当は人々入ってはいけないところなんです。でもそこに住んでいる人々にとっては、国道6号線が開通するということは生活にとって大変な利便性をまたもたらすということになるわけで、捨てられてしまった人たちから見れば国道6号線を開通させたいと願う気持ちは私はよくわかります。そのため福島県もそうですし、国道6号線の沿線の市町村もそうですけれども、なんとか国道6号線を開通させてくれと言ってきたわけだし、開通されてしまって、そして、今国道6号線の清掃作業というようなことを子どもも動員してやるというようなことをやっている。私はそこに捨てられてしまった人たちが少しでも生活を回復したい、復興したいと願うこと自身はどうしようもないし、気持ちは分かるつもりです。こんなデタラメな国の中ではやはりそうせざるを得ないという人たちがいることも分かるつもりですけれども、そのために子どもたちを動員するというようなことは決定的に間違えていると私は思います。さっき食べ物の話もありましたけれども、食べ物はもちろん汚れているんです。汚れているものをどうするかということですけれども、大人たちが注意をして子どもたちだけにはできる限りきれいなものを回すということをやってほしいと思いますし、学校給食なんていうものは自治体の権限があるわけですから、自治体の権限で学校給食だけはきれいなもの、少なくとも汚染の、少ないものを選んで回すべきだと思います。そのことに関しても今福島県内では福島県産の食べ物が安全だということを示すために、福島県の学校給食を地産地消で福島県産を回すというようなことをやっているわけです。私はそれも決定的に間違えていると思います。子どもたちだけは被爆から守ると、今日聞いていただいたように注意をしてほしいと思います。以上です。はい、ありがとうございます。
次の、会場からの質問です。原発容認派から原発を動かさないと火力発電などにより CO2 が多量に排出され、温暖化により自然災害が多発し、多数の死者が出るので、不安定な自然エネルギーや CO2 が多量に排出される火力には頼れないので、原発は必要と主張されたとき、どう判断すればよろしょうか。はい、地球温暖化問題というのがずっと長い間言われてきて、その問題をちゃんと聞いていただこうと思うと、今日のような講演会をもう一回開いていただかないと話しきれないのですが、皆さんちょっと考えてください。原子力発電所を動かすとウランを核分裂させるから、核分裂生成物死の灰ができるわけですね。火力発電所を動かせば、重油や石炭を燃やすわけで CO2 が出るわけです。死の灰と CO2 どっちが悪いんですか？ CO2 ってものは地球の生命環境に関して絶対的に大切なものなんです。もし二酸化炭素がこの地球上になければ、地球は氷の星です。マイナス30度ぐらいの星で命なんて生きられないという、そういう星なんです。二酸化炭素があってくれるから初めて地球が暖かい星でいられる。そして二酸化炭素というのは植物の栄養なんです。二酸化炭素がなければ植物育たないんです。植物育たなければ動物は生きられない。それほど二酸化炭素というものはこの地球という生命体にとって大切なものなんです。一方放射能というのはどんな意味で言っても生命体に対して危険なものなんです。どっちが悪いかなんて聞くまでもない。放射能なんていうのはもう圧倒的に悪いからこんなものは使ってはいけないと思わなければいけないのです。そしてもう一つというならば、原子力発電所が二酸化炭素を出さないというのもそれも嘘です。ウランが核分裂するときには二酸化炭素は出しません。しかし原子力発電所というのはもともと巨大なコンクリート鋼鉄の塊です。それを作るためにはもう膨大な二酸化炭素を出しているわけです。そして燃料であるウランを掘るときにもウラン鉱山に二酸化炭素を出す。原子力発電所に持ち込むまでにさまざまに加工するわけですけど、その段階でも二酸化炭素を出す。ようやく原子力発電所に持ってきて燃やすときだけは CO2 を出さないよという言ってるに過ぎないのであって、あっちこっちでもう膨大に出しているんです。そして決定的なことを言うならば、原子力発電所を運転して作り出してしまった核分裂生成物、今福島の場合には溶け落ちてどこに行けるかわからないというような核分裂生成物があるわけですけれども、それは始末のできない毒物です。人間が自分の手で消すことができない毒物で、それはこれから10万年100万年生命環境から隔離しなければいけないと言ってるんです。日本の国はそれを単に地面に穴を掘って埋めてしまえばいいというようなことを言ってるわけですけれども、10万年100万年も安全を保証できる科学なんてありませんから、私はそんなことはやってはいけないと言っています。せめて私たちの責任のある世代が黒い目で監視できるところで置いてきちっと監視を続けるべきだと私は言っていますが、私が死んでもそんなものまだまだずっと続く、多分何百年何千年と続いていくわけで、そういう期間にわたって人間が負わなければいけない仕事の量、そしてその仕事で排出していく二酸化炭素の量なんていうものを考えれば、原子力発電こそ最悪です。最大の CO2 発生源になってしまう。実は私は CO2 が地球温暖化の原因だと思っていないのです。でも仮に CO2 が地球温暖化の原因だというなら、原子力だけはやってはいけない。まず思わなければいけません。そして CO2 が地球温暖化の原因でないと私は今言いましたけれども、それを証明するのは時間が足りないので、一つだけ聞いていただきます。 CO2 が地球の大気中に急激に増加してきたというのは1946年からです。分かっていただけるでしょうか。さっきの戦争が終わってこれからガンガンとエネルギーをたくさん使おうという時代に入ってから地球の大気中の CO2 がどんどん上がってきたです。では地球というこの星が温暖化
してきたのはいつなのかということですけれども、地球というこの星はあったかい時もあったし冷たい時もあった。歴史を紐解いてみればもうたくさんです。現在から40万年ぐらい前まで遡れば氷河期という時代が4回もあって、今は温暖期にあるというんですね。その前はじゃあどうだったかというと、中生代なんていう時代は恐竜が闊歩していたわけですけれども、ものすごい暖かかったわけです。だからこの地球という星は暖かい時もあるし冷たい時もある。星の固有の理由で暖かくなったり冷たくなったりしてきた。そういうサイクルを考えて調べていくと、この地球が温暖化を最近になって温暖化を始めたのは1800年からです。つまり二酸化炭素の増加なんか関係ないんです。もうそれよりはるか前から地球というこの星は温暖化というそういう年に入ってきているということなんです。だから CO2 が何がしかの影響を与えているということであれば私は否定しませんけれども、 CO2 が地球温暖化の、中心の原因だという説は私は間違いですと思いますし、その間違えた説に乗っかって、原子力がいいというようなことを言うのはまさに暴論というべ